おはようございます。9日目です。9日目ともなるともう完全にこの生活に慣れてきましたね。この拠点に帰ってくるとき、あ、家だって感じがしてくるっていうか、そんな極地になってきました。やっぱあんだけ食事とると全然違いますね。で、今日はとりあえず煙たいな。とりあえず朝ごはんに夜光貝とマス煮の残りと、あと煮ざらいの一夜干し、こちら3つをね食べていこうと思います。もう朝からかなりボリュームのある食事です。で、食事が済んだらタコを探しに行ってみようかな。よし、じゃあ朝食を作りましょう。とりあえずマス煮を温め直していきましょう。よし、まだちょっと残ってるんですよ。これで OK。 で、昨日取った夜光貝、これもさばいていきましょう。まあ夜光貝さばくの簡単ですね。こうやって出てきたところをザクッと貝柱切るだけです。あ、これ包丁が、このナイフ太すぎて入らなかったです。ちょっと牛刀は欠ける可能性があるんで使いたくなかったんですけど、牛刀でいきましょう。よし、切れたはず。よいしょ、取れました。まな板がカクつくな。下に岩入れよう。で、これここに貝柱ついてるの、これも手で外していきます。ドン。さあ、この蓋を外して内臓を取ります。わわわ、完全に個人的な見解なんですけど、夜光貝そんな内臓が美味しくないです。内臓食べません。ここにね、口があるんですよ。口は食感があるんで外します。そしたらこれ切っていきましょう。本当はね、この緑の部分、これはね、金だしとかで擦ったら白くなるんですよ。まあ包丁で削っても白くなるんですけど、こんな感じ白くすると臭みとかぬめりが取れるんですけど、まあ、今回めんどくさいんでこのまま切っていきます。夜光貝のこのね、足の部分はめちゃめちゃ硬いです。刺身だとすっごい薄く切られるとね、なかなかね食べれないんですよ。めちゃくちゃ硬いです。ちょっとつまんでみましょうか。いただきます。うん、うまっ。めっちゃうまい。貝と魚って旨味の成分が違って、魚は主にイノシン酸っていう物質で、貝は琥珀酸っていう物質なんですよ。全然もうテイストが違くて最高。味はもうサザエとほとんど変わらないですね。めちゃめちゃ美味しい。耐えられないんでめちゃめちゃ食べちゃいました。これを今日はマース煮に追加していこうと思ってたんですよ。そしたらこれをマース煮に入れる。今度は貝柱の部分ですね。このひだひだは取っちゃって、貝柱の部分を食べます。夜光貝って場所によって全然味が違くて、この白い貝柱の部分がめちゃめちゃ美味しいんですよ。青いところは取りまして、わー、これはうまいわ、たまらんわ。もう醤油とかなくても粉うまいんでね。はあ、うめえ。後ろが雰囲気あっていいよね。うわー、めっちゃ美味しい。テレビみたいに完成とか待たないんで、もうできたそばからパクパク食っちゃうんで。いやー、にしても9日目でここまでね体力温存できてるとは、もう前回との違いがすごいわ。もう前回はギリギリ10日間耐え忍ぐみたいな感じだったけど、今回は絶対にやりたくないけど、あと10日追加されてもまあ生きてはいけるよねって感じ。じゃあ煮ざらいの一夜干しも焼いていきますか。はい、油がノリノリだ。わかるかな、ここにめっちゃ油乗ってるんですよ。あ、でもちょっと匂いが出てきてる。じゃあこれ串に刺して焼きましょう。かなりもう一夜干して時点で塩味はついてるんで、特に味付けとか必要ないです。このまま焼きます。うわー、いいね。遠赤外線でじっくりと焼きましょう。すげえ、油がジュージュー言ってる。うわー、最高だなこの魚。コトコト言ってるからいいんじゃないか。おー、いいね。あ、色が変わったね。オレンジっぽくなった。完成です。とりあえず夜光貝からいただいてみましょうか。夜光貝いただきます。うわー、上品な味になってるな。うん、すごい上品なお吸い物。朝にちょうどいいね。味は胡椒だい。上品や。もう本当に上品なあら汁って感じ。うん、おいしい。でもちょっと残念なのは、アジア胡椒で二度茹でするとパサパサになっちゃうんですね。うわー、いい感じだ。見てよ。うわ、これだ。ちょっとこれ皮は煮ざだい硬くて食べれないんで剥がしますね。やっぱ当たりこたりの煮ざだいは半端じゃねえな。
めちゃくちゃ美味しいわ。イチャボしてると魚の熟成が進んで旨味成分が増えて、でかつ魚の水分が抜けるんで旨味が凝縮されるんで、すごい旨味を引き出す調理法ではあるんですけど、煮ザダイに関してはなんか別に旨味増えてないね。初日と同じパフォーマンス。美味しいんだけどね。うん、めっちゃ美味しい。はい、それではごちそうさまでした。めちゃめちゃ食ったな、朝からこんな贅沢していいんやろうか。やっぱ素潜りすると食材には困らないですね。素潜りって偉大ですよ。じゃあちょっかい休憩して、んでタコを取りに行きましょうか。タコ取れたら激アツですよ。よし、じゃあ着替えて海に行きましょうか。それではタコを求めて普段は潜らない浅瀬を重点的に探っていきます。ちなみに浅瀬だと魚は取れないんで、坊主かタコかの2択です。前日に食料が確保できたからこそできる博打に出ました。果たしてタコはいるのか。さてタコを探していきましょう。タコは穴の中に隠れています。しらみつぶしに探していきましょう。魚を狙うときは海面から見えるんで楽なんですけど、タコはこの作業をひたすら繰り返さないと見つからないんで、なかなか辛抱がいります。何かゲットしました。何が取れたのでしょう。こちらはマガキガイですね。美味しい食材ですがターゲットではないのでリリース。捜索すること2時間、ようやくやつが現れました。興奮気味に指さす方向にいるのはあいつです。潜航開始。穴に手を突っ込み引っ張り出します。ただタコもなかなか抵抗します。ここからは我慢比べ。マサルの息が持つか、もしくはタコの粘り勝ちか。体力は残り少ないですが、なんとか引きずり出したい。足が見えました。来た来た来た、こいつはでかい。出ました、立派なタコですね。有言実行です。ただタコも必死に抵抗してきます。ここはタコの頭をひっくり返して弱らせにかかります。ここでタコが最後の抵抗します。ただ頭をひっくり返してしまったので、もうマサルの勝ちです。そしてタコの眉間を噛んで締めていきます。締まって白くなってるのがわかると思います。これはもう言っていいだろう。タコ取ったな。うわー、でけー。喜びのあまりたまらず食べることにしました。ちなみにこの食べ方別に美味しくはないです。ただ念願の食材、食べない選択肢はありません。口の中食いついてくる。うまい。さて最高の食材が取れたところで拠点に戻るとしましょうか。よし、取れたぞタコ。最高や、めっちゃでかい。 1.5 キロぐらいあるんじゃない。でかい、めっちゃでかいぞ。めっちゃついてるわ。はい、ではね、夜になりました。マジでね、タコ取れてよかったね。びっくりした。めっちゃいい方のタコでしたね。うん、嬉しい。タコは何にしようかな。タコは塩焼きと塩茹でとマース煮。塩茹でとマース煮あんま変わらないんですけど、この3品にしていこうかなと思います。いやー、楽しみやな。めちゃめちゃうまくいってます、今日。はい、嬉しい。そしてここからまさかのマイクが入っていませんでした。仕方ないんで実況していきます。ということで、今日の食材、タコです。いや本当にね、嬉しかったですよこれ。とりあえずお腹が空いて仕方がないんで、足を切って串で刺していきます。いや序盤で串を作っといてよかったですね。めちゃくちゃ便利です。ちょっと長すぎました。ちなみに鮮度抜群なんで、まだまだ細胞が動いてます。そんでそのまま直火焼き。これが美味しくないわけがないんですよ。あーもううまい、うまいわ。うん、うまい。結構今回のタコでかいんで焼くの時間かかりましたね。まあ、とは言ってもサバイバル中はこれ以外やることもないんで気長に待っていきました。焼けました。ちょっと焦げてます。
うん、ちょっと暑かったね。はい。ちなみに硬すぎて全然噛み切れなくて、そこでね苦戦しましたね。噛み切れた。これねめっちゃ美味しかった。で硬いんでね、本当に顎が疲れました。その後足を一本黙々と食べていきました。さてそれではそろそろさばいていきましょうって言ってるんだと思います。はい、画角も調整して、気に入らなかったみたいで再調整してますね。そう、実はサバイバルね、カメラの移動がなんだかんだ大変なんですよ。いい感じになりました。ではまずタコの目を取っていきます。で次は口を外していきます。実はいわゆるタコの口って炭を吐く場所で、物を食べる場所ではないんですね。はい、取れましたと。はい、ここでマイクが入ってないことに気づきました。はい、ということでタコをさばき終わったんですけども、本当はねここから塩もみという作業をするべきなんですけども、塩はもうこれだけしかありません。こんな希少な塩使えないということで、まあ、一応海水で適当に洗って若干だけぬめり落として、そこからね、海水で茹でていこうかなと思っております。ではお入り。よし、じゃあ海岸に行こう。よし、じゃあ洗っていきましょう。まあ無意味ではないと思う。意外とぬめり取れると。ほら、何回かあれば相当取れそうだな。はい、それではある程度ぬめり落とし終わったんで、これで持って帰りましょう。それじゃあ火にかけていきましょう。沸騰したらタコ入れます。で今日はもう一品作っていきましょう。はい、こちら昨日取っておいた夜光貝です。こう見るとでかいでしょ。これのつぼ焼きを作っていきます。つぼ焼きがまたうまいんですよ。 OK、 よし、もう入れちゃおう。いけ、どうせ冷めるんだからこんぐらいの水の量だったら。お願いします。これ赤くなったら感動だな。赤くなるんですけど、鍋がちっちゃすぎたな。失敗した。オープン。入りきってない。よいしょ、一旦出そう。おー、先っぽは丸くなってる。うわっつ、ちょっとでかすぎたな。でかすぎたんでマース煮にちょっと入れていきましょう。足2本分ぐらいね。3本も入れるか。3本も入れちゃえ。あっつ、ああ落ちた。ちょっとだけかじらせてもらっていい？タコは茹でだな。ちょっとかじりすぎました。でこれは戻していきます。じゃあこちらまだ半茹でのタコたちをぶつ切りにして。意外とこのタコ柔らかいな。でかいからすごい硬いと思ってたんだけど柔らかい。でこのマース煮の中に突っ込んでいきます。いってこい。でこれ全部マース煮に入れます。いやー、いい感じに煮えてきましたね。どうやって取ろう。軍手があったわ。よいしょ、すごいグッツグツだ。それじゃあ郊外取り出していきましょう。これをで取り出せると。でかいよ相変わらず。あ、内臓はちぎれてる。じゃあ早速切っていきましょう。一応この辺の口とか内臓は取っときましょう。匂いがあるんでね。じゃあ切っていきましょう。これは贅沢よ。あ、やば。はい、それではようやく今日の晩飯が完成しました。いつもの動画より元気なんじゃないか。1品目、夜光貝のつぼ焼きでございます。この肉厚夜光貝
いただきます。うまっ。ちょっと焼きすぎたな。焼こうがいって焼き方の調整がめちゃめちゃ難しくて、完璧に焼くとすっごい柔らかくなるんだけど、生だったら硬いし、ちゃんと焼きすぎたら硬くもなる。うまいわ。うん、もうね、タコからの夜行貝一匹で顎がめちゃめちゃ鍛えられてるわ。こんな感じで食べようかな、わかりやすく。いやーでも美味しいわ。今回のサバイバルで唯一残念だったのは塩がまずかった。なんかペットボトルが臭いから毎日飲む水がまずい。そのぐらいかな。アルミ缶とか落ちてたらベストだったね。もしくは割れてない竹があったら竹でコップとか作ってもいいのかもね。今拠点後ろのあるじゃん、後ろの拠点初日割って床にしてるんですけど、竹の節の中に多分海水入ってたんだろうね。その中の水が腐ってるから、正直あそこの拠点めちゃめちゃ臭いです。一回も臭いとか嫌な気持ちなのか言わないようにしてたけど、割ってる途中からものすごい臭かったですね。ヤギの糞みたいな匂いがする。ヤギの糞、まあ動物園みたいな匂いですよ。でも匂いって一番慣れやすいからね、すぐ慣れた。まあ、戻ってくるために臭いけどね。顎が疲れた。それでは夜行が一匹ごちそうさまでした。次なんか大食い YouTuber みたいになってない？でもね、いつか大食い YouTuber の人と、なんだろう、俺が夜行街でも何でもいいんだけど、例えば俺が1時間で取ってきた食材を食べきれるのかみたいな企画をしたい。もちろん俺が調理するから。でも面白いと思うけどね。でも夜行街とかね、シンプルになんか胃の問題じゃなくって、ここ顎がしんどいと思う。2品目はですね、タコの、もうね、頭働いてないですよ、糖分が入ってないんで、タコのマース煮です。もうしっかりとですね、顎使います。それではオープンしていきましょう。オープン。うわー、スープがちょっと赤くなりましたね。アジアコショウダイもありますよ。アジアコショウダイ、タコの味になってる。タコ強いな。じゃあタコいただきます。うまい。うまいんだけど、魚とか夜行貝とかゾウリエビとかもなんかいろんな旨味が凝縮されたせいで、なんかもう味が統一感がなくなってる。タコ単体の方が絶対うまい。タコ単体を見てみる。オープン。うわーいいね。ここあっつ、タコの熱いんだよな。でもまあ我慢するしかないな。熱いな。歯でいけばいいのか。分かった分かった。熱いな。口なら多少に熱さに強いから。熱い。ああ熱い。お湯苦しいとこお見せしました。うん。タコ単体の方が全然うまい。このでかいタコどうしようかな。俺タコめっちゃ好きなんで、どうしてもタコ焼きにして食べたいんだ。このタコは家持って帰って冷凍して食べるわ。なかなか買うと高いですからね。これ一匹で買ったら3500円ぐらいすると思うよ。冷凍仕様。はい、それではごちそうさまでした。今回のサバイバルもう何も不満がないですね。最初の方しんどかったけど、やっぱりもう9日目ともなるともう全然いける。まあでもね、願わくばですよ、願わくば話し相手が欲しいね。まあそりゃ大好きな海に入って、もう小学校2年生からずっとやってる大好きな魚釣りして、美味しい魚食べて、そりゃ幸福度高いような。いやー美味しかった。寝ますか。はい、ということで寝床にやってきましたが、まあなんかサバイバルすることのメリットは体力とか精神力がつきますね。もうほんとロングスリーパーなんですけど、サバイバル帰ってから数日は本当にすごいんですよ。そりゃこんなところに寝てますから、普通のベッドに寝るだけでやばいからね。まあ、1時ぐらいに 寝るんですけど、僕普通はね1時ぐらいに寝て5時に目が覚めてバッキバキに動けるようになるからね。数日したらもっと戻るんですけど、そこはね、やってみる価値あるかもしれない。今日もいい1日でした。滑舌が回ってませんね。滑舌ろれつが回ってないか。ということで9日目終了です。ついに明日10日目最終日がやってきます。まあベストとしては、まあ明日一番高級で一番うまいって言われてるような、まあスジアラっていう魚がいて、それを取ってフィニッシュできたら最高かなと思っております。ということで寝ます。